はい、皆さんこんにちは。今日も動画をご覧いただいてありがとうございます。完全感覚ベーカーです。本日の動画では生地の水分量を変えて仕上がりがどう違ってくるのかなっていうことを検証していこうと思います。前回の動画では水分を変えるとこね方が変わってくるよねっていうことを解説しました。気になる方は動画概要欄を見てみてください。で、今回はその続きで、じゃあ実際に焼き上げてみて水分を多く使ったパンと少なく使ったパンってどういうような違いがあるのかっていうことをね、見ていこうと思います。それではこれから本編始まります。ぜひ最後までご覧ください。どうぞ。はい、それではこちらね、3つ生地を用意してあります。こちらが水分量 60%、 65%、 あとは 70% ですね。それではどれも綺麗にね、膨らんでるんですけれども、まずはこちら水分量一番少ないやつですね。粉のついた指でスッと刺してスッと抜きます。この指の穴が塞がらなければ OK です。結構ね、指刺した時に硬い感じしました。弾力をしっかり感じましたね。そしてこちらが 65%、 ちょうど中間ですね。こちらもスッと刺してスッと抜きます。うん、こちらはこっちよりもちょっと弾力は少なめなんですけども、ふわっとしてましたね。いい感じです。そしてこちらが 70%、 スッと刺してスッと抜きます。これが一番柔らかい。それも発酵が良好なので、これからね、分割していきたいと思います。この水分が一番少ない 60% のやつは、張りと弾力がありますね。ピチッとしてます。一般的にこういう風に水分を少なくして焼くパンの中には、例えば油で揚げるドーナツとか、しっかりとした食感を残したいベーグルとかがありますね。ではね、これ少し置いときます。これが 65% ですね。ちょっとこれだけちっちゃいボールなのでね、量が多く見えると思うんですけども、あんまり発酵の具合としては一緒ぐらいなのかなって感じですね。で、結構水分量が違うと、やっぱりそのままパン生地のみずみずしさに影響しますね。こっちの方がね、しっとり感があります。先ほどの 60% の生地よりも、形がね、素直に整いますね。柔らかいので。うん、こんな感じ。では、あと最後は 70% ですね、水分量。うん、一番ね、ふわふわで柔らかくて、すごい膜が薄い感じしますね。やっぱりこの水分が一番多い方が、柔らかさがありますね。これが焼いた時に、このままね、柔らかさを維持して柔らかいパンになるのかどうかっていうところと、で、結局焼くと水分が蒸発するので、それであんまり変わらなくなるのかっていう部分が、ちょっと今回はね、検証のポイントかなって思います。はい、それではね、生地休ませてまた10分後に作業開始していきます。はい、それではね、ベンチタイム10分間生地休ませたので成形をしていきます。まずはこちらね、一番水分量が少ない 60% の生地です。結構ね、この段階でもまだ張りがあって硬い状態ですね。今回は食パン型で焼いていくので、食パンっぽい形にしていきますね。潰します。潰したらこれはじゃあ三つ折りにしましょう。結構張りがしっかりありますね、やっぱね、この段階で硬めです。で、こっちの方向でちょっと手前にね、引きながら巻いていきます。はい、こんな感じですね。じゃあこれね、閉じ目下にしておいておきます。で、結構この水分が多いパンの場合はパン生地が硬くてなかなか伸びないので、このベンチタイム、休ませる時間をしっかりとった方がいいと思います。コメントでもいただいたんですけれども、なかなか生地が縮んじゃって伸びないですっていうお悩みがあったんですね。それは単純に休ませる時間がね、短いからです。休ませれば休ませるほど生地はね、柔らかくなって整えやすくなるので。ムチムチ、生地が
こんな感じです。では次に水分量 65% ですね。こっちのがね、軽い感じで柔らかいです。水分量 60% に比べたらやっぱりね、伸びやすくて柔らかいですね。整えやすい。これもじゃあ詰めておきます。でこれもね、発酵です。で最後これ水分量 70% のやつですね。ちなみに食パンは結構水分量はね 70% 前後で作ることが多いですね。ちょっと気持ちね、多めに水分を加えるのが多いです。ガスがしっかり溜まってて一番柔らかいですね。でもこの段階まで来ると全くね、ベタつかないです。やっぱり水分量の多い生地は結構生地がデリケートなので、傷つけないようにね、扱うってことが大事になります。一番ぷよぷよしてて柔らかいですね、この子が。はい、じゃあこちらもね、発酵させていきます。粉の量が全部一緒なので、あんまりね、この段階では変化はないんですけれども、一番この水分少ない方が引き締まった感じはありますね。で水分多ければ多いほど結構ゆるい感じがあります。二次発酵の膨らみ方はね、どうなんでしょうかね。では行ってきます。はい、それでは二次発酵が終わりました。こちらから水分量 60%、 一番ねボリュームが小さいですね。その次にこちら 65%、 中間ぐらいです、ボリュームの出方。そしてこちら70% ですね。きちっと高さ、ボリュームが一番出てます。ではね、焼いたらどんな変化があるのか、これからオーブン入れていきます。それでは行ってきます。はい、それでは生地入れていきます。いってらっしゃい。はい、それではパンが焼き上がりました。おっ、1個すごい大きくなってる。はい、それでは焼き上がりました。こんな感じです。じゃあ型からね、出していきましょうか。はい、それではね、型から出して並べてみました。こちらが水分量 60% の生地ですね。生地が少し固めだったので、この部分があんまりくっついてないんですよね。で、弾力が強いので、発酵させてる時とか焼いた時に下に入れていたはずの生地がここまでグググッとね、持っていかれてしまうので、こういうような巻き目になってます。ちなみにこれ水分量 70% の生地だと、きちんと巻き目は下のまんまなんですよね。ここちょっと巻き目がね、上向いてたんで、こっちの方ボリューム出ちゃってるんですけども、水分が多いと火を通した時ね、全体が柔らかくペースト状になっていくので、生地同士もくっつきやすくなります。でちょうど中間ぐらいがこちらのね、水分量 65% の生地です。で高さにも注目していただきたいんですけども、本当に若干なんですけども、こっちのパンの方がちょっと高さが出てますよね。こっちのパンと比較するとやっぱり水分量多い方が高さが出ます。というのも、生地中に水分が多いと焼いた時に水蒸気になって外側に逃げようとします。その時に生地を外側に押すので、パンがね、膨らむようになります。ボリュームを出したい時は水分量をね、多めにするとボリュームが出やすくなるっていうこともわかります。そしてパン生地の断面から分かることもあります。例えば水分量少なくして固くしていたパンの場合は、目が結構詰まってるんですね。で、水分量多いパンに関しては気泡が全体に行き渡ってて、ふわふわしてるような感じになってます。単純に水分量少なくするともちっとした食感になって、多くすればするほど軽い口どけのいい食感に変わります。はい、それでは今回は水分量を変えてパンを焼き比べてみました。水分量 60% と 70% の生地だと 10cc しか変わらないんですね。
でもこね加減も全然違うし、仕上がりも変わってきます。じゃあどういう風にね違うのか試食してみたいと思います。ではまずは水分量 60% の生地ですね、いただきます。結構目が詰まっててもっちりしてますね。パン生地自体も結構歯ごたえがあるので存在感があるような感じに仕上がってます。では次 65% です、いただきます。こっちの方がふわふわ感があって口当たりが軽くて食べやすいですね。で 60% の時はあんまり感じなかったんですけども、ある程度こう口当たりが軽い方がバターの香りがふわっと口の中にね香るような感じはします。素材の風味とかも結構生きてきますね。それでは最後に 70% 水分を配合したパンを食べます、いただきます。一番ソフトですね。生地に軽さがあるので食べやすいですし、噛めば噛むほど小麦の風味とかも広がってきます。あんまり目がギッチギチに詰まってしまうとそこまで小麦の風味をね強く感じなかったんですけれども、程よくやっぱり軽い食感の方が小麦の甘みを楽しむ余地があるような気はしますね。はい、それでは本日の動画いかがでしたでしょうか。勉強になったよとかためになったよって思った方、ぜひチャンネル登録高評価していただけると嬉しいです。もしね、何か検証のリクエストなどありましたら、コメント欄でお待ちしております。それではまた次回の動画でお会いしましょう。失礼します。